こんばんは。戻すんかい。人。戻すんかい。戻してみた。ちょっと戻してみた。こんばんは。こんばんは。これさ、私初めの佐々木さん何喋ればいいかなんか、こんばんはしか言えないんだけどさ、何？何今日食べたご飯の話。今日食べたし、始まってすぐに今日何々食べたんですよねっていうの、うん、結構アクティブなタイプなんだね。うん、結構え、何喋ってるかな。いつもこんばんは、やっほー、今日も久しぶりだねみたいな話ばっかしてる。あーね、うん、いつもだって多分数ヶ月ぶりとかだからさ、やるとしたらそういうこと、うん、やってないんだ。全然やってない。全然最後にやったのいつだろう、成人式の時だよ。ああ、あの一緒にやった時、うん、そからやってないかも。全然やってないね。そしたらあ、だってもうアップデートしてくださいって出てきたね。え、やばすぎ。アップデートしてお願いだからちょっとアップデート後ででいいや。いつかします。いつか。いや、今してよいつかする。こんばんは。今日は僕対シンポジでした。お疲れ様。見てくれたかな、みんな。偉いよ、本当に。あ、待ってほしかった。みんな見てくれた。そう、いや、それそうじゃないよね。浅井菜々美さんの卒業公演でしたよ ね、 ねが重要だからね。間違いない。16期みんなでね、久しぶりに出られて嬉しかったね。なんか16期しかやっぱいないとさ、うん、すごいよね。なんて言ったら、なんかでも不思議な感じして、逆に足震えた。みなみ嘘、うん、でもなんか16期しかいないなみたいなね。不思議な感覚でした。うん、もう減ったな。人数減ったな。めっちゃキッズ効果やっててめっちゃ思った、うん、だってさ、もともと16人でさ、うん、レッツゴーやってたわけじゃんか。そうね。で入れないみたいな言ってた子もいたしね。あれから半分でしょ。そうなんだよ。いや、だからさ、減ったね、減ったねって思ったよね。めっちゃわかる。なんかダキスコ、なんかしかもダキス効果を披露する機会って大体卒業公演じゃん、もう最近、うん、最近で。そうだからさ、うん、披露するためにどんどん人が減っていってるからさ、すごいなんか消去法みたいな感じになってる。うん、なんかだから、うん、なんかね、すごい。あー、卒業なんかさ、一人ずつ見送ってるからさ、うん、あんまりこう減ってる感覚が最初ないけど、みんなで集まったりした時とかに思わない？レッスンとかでさ、今回のコンサートリハさ、ナナミいなくてさ、わかる、あ、いないんだ。なんか朝みんなで同じところに集まるじゃんか、うん、それでこう集まった時にもさ、あれ、なんか人少なくないみたいな、うん、思う。あ、でももうみんないるわみたいな。だってさ、前までスペース足りなかったじゃん。うん、余裕あるよね、スカスカわかる。でもなんか私たちだけじゃないよね、もうそれに関しては。全体的に、ね、全体的に。だってコンサートリハだって研究生覗いたら正規編これだけってなる。めっちゃなったね。コンサートリハもう始まってるんだみたいな感じだけどあれコンサートリハじゃないか、ゆいさん公演の方が。あれどっち、うん、コンサートリハだね。コンサートリハ、どっちのリハ。なんかもう最近振り入れすぎて頭ゲッシュゲッシュしてる。ゲッシュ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 タルト逆しかたっけ。ゲッシュしてる。頭がゲッシュだよ、本当に。まさかちゃんゲッシュなの。ゲッシュだよ。もうだから、そうだから私もコンサートリハー最近した時に、なんかもうもちろんいない人もいたんだけど、うん、 そうね、それにしても、うん、それにしても少なくて、うん、でなんか立ち位置表みたいなやつ見てた時に、あ、ここまでで収まるんだ全員みたいな。ったで思った、うん、って思って、あ、あれ取れちゃった。え、何？あ、ってゴムが取れちゃった。だって今までさ、もういっぱい列があって山田の方もギチギチみたいな。でなんかもう花道ももう踊れません、端っこみたいな感じだったよね。そう、もうすいません、狭くて踊れないんですみたいな。でなんかその最初の構成で大体さ、上下両方とも花道2列に作られてるけど、うん、あ、狭くて2列になれないんですみたいな、ここに照明があってみたいな。山田人多すぎて揺れてます壊れます壊れる壊れるみたいなさ、一回あったよね。なんかなんかのさ、陸側かなんかの時に全員で踊るやつで、うん、みんなが全力で山田の人が踊りすぎて、なんかすれ違いざまになんか
舞台かなんかの人が、うん、壊れるよみたいなって言ってて、言ってたえみたいな、え壊れるえみたいな、でうちは死ぬみたいなみたいになったら覚えてるけど、もう怒らないよね、そんなことって思って。だってさ、何の時だっけ、埼玉スーパーアリーナかな、あれ、はいはい、ジャバージャって何、うんうん、埼玉スーパーアリーナの時さ、外周も結構大きい感じだけど、いっぱいメンバーいたじゃん、うん、いたね、それに、そうだよ、びっくりだよね、本当にびっくりだよね、確かにびっくりだ、寂しくなったな。選挙なんとか組全員乗ってたやつとかやばかったって、なんだろうそれ、それなんだろう、名古屋かな、何の話してる、選挙懐かしい、選挙とか、ね、今だって101位からの、あ、ワールド系のやつ、あ、ズッキーが入ったやつじゃない、うん、そうだと思う、あの時の、うん、何のやつだろう、顔丸くね、みなみむくんでるとかじゃなくて、じゃない、普通に顔が丸くなった、全然むくんでない、さ、鏡で見たらこんな丸く見えないの、うん、でもカメラオンデマンドって結構膨張して見えるよね、確かに汗かいてるしさ、それはもうだから丸く見えるのか、そういうことね、そう、髪切、あ、そうだ、私髪切ってからやってないかも、ショールーム、てか最近もうなんかみんなも髪切ってからやってないわ、ショールーム、あれだって成人式からやってないもん、そっか、多分19期入ってきたメンバーの半分研究生になるかもじゃないって言われて、いやでももうすでにだいぶそうになりかけてるもんね、うん、だってこの前の武道館の時のエンジンさ、丸じゃん、全メンバー、うん、あれ半分研究生ってなったもんね、わかるよその気持ち、だからなんか、あ、時代の移り変わりってやつだみたいな、19期どのぐらい入ってくるかにもよるけどね、どうする20人とか入ってきたら、ね、私たちでみたいなねでもだからこれからの AKB になっていくみたいなね、でもびっくりしたよね、20人とか入ってきちゃったらさ、いるかな、16期の誰かが憧れみたいな、ツッキーならいるんじゃない、ツッキーならいるか、田口真奈子さんが、わーちょっとやめときなっていう言われてもやめときな、それはって絶対なっちゃう、佐藤みなみさんが憧れです、どこに憧れたの何に、どの辺 に, どこに、し久しぶりでもない、最近やったばっかりのひまわりめっちゃ間違えてたけどどこにひまわりは間違えるけどですよ、うん、ね、アイドルも今日間違えたよね、本番振り、え、でも、うん、あの舞台あのスタッフさん、うん、スタッフさんに今までで一番出来良かったです、おかしいでしょおかしいよ、なんで失敗してて出来ないんだよ、自分でも思った、今までで一番出来いい今日って、マジで言ってんの、さとみなわたわたしてたって言われたよ、うん、今日はしてないよ、今日はしてない、うん、自然に間違えた、ナチュラルに、いや間違えたことに気づいてないもん、なんやば、マジで言ってんのいや確かに、いや間違えた、レイダウンも歌詞間違えちゃった、言われてるよ、言われてるよ、間違えました、ごめんなさい、あの女王と犬が混ざってどっちが最近分かんなくなっちゃった犬女王待ってどっちみたいな、なんだっけ、あなたは女王だっけ、なんだっけ、ズッキーが、うん、私は女王って言ってたんだけど、みなみが、うん、お前は飼い犬を言っちゃって、あ、そういうこと、うん、お前と私が混ざって、いやだからなんかお前は女王レイダーみたいな、お前は飼おうみたいな、何それもう本当に、あやったわって、もう1月も終わるよ、あっちゃう、寒い今、うん、本当に夕日を見ているかのセリフ、顔見て間違えると思った幸せハッピーみたいなもうさ、でもさ、めっちゃ練習してたよね、私めっちゃ練習してた、それだけは言いたい、マジでめっちゃ練習してたよね、うん、ずっと楽屋で練習してたし、なんか思い出すごとに毎回喋り出してたよね、うん、楽しい時間って本当にやってます、でもなんか毎回ちょっと突っかかってるの、そう、どっかで突っかかってて、これやばいなみたいな、手に書いていきなよって言ったのに、手に書いたことないのよ、これまで一回、書けばいいよ、ここに書けばバレないよ、いやでもだからこれはもう頑張んなきゃで、MC してたじゃんか、うん、その私たちね、うん、その前にで、いい感じにさ、まあ、私も会話にさ、入り込んで喋ってたから、うん、自分のターン回ってこないと思ってたの、うん、だからもう最後誰だったっけな、こっち側にいたあやみんかな、あやみんが喋ってたのかな、あやみんがなあみん16期の思い出かなんか喋ってて、うん、もう私はそのあやみんの話を聞きながらもう半分セリフのこと考えてたの、頭の中でセリフ喋ってたの、
楽しい時間で本当にやってますよね、うん、みたいな、そろそろ最後の曲の時間がやってきましたみたいな、うん、頭で言ってて、うん、よしよし大丈夫だなみたいな、よしってこう決意した途端にじゃあ最後真ん中しまって喋るのみたいな、今から喋るのみたいな、どうしようみたいな、もう今脳内でセリフ言われたのにみたいな、みたいな、おもろいマジでやばいみたいな、どうしようみたいな、とりあえず何喋ろうみたいな、もう喋るつもりなかったから何喋ろうみたいな、TKG ってしてます。でもさ、よくそこで TKG 出てきたね。TKG ってみんな覚えてますって言ってさ、うん、結構盛り上がったじゃん割とね。で、いやそうなんですよねって言って、うん、でなんかあーやばい、これもうすぐ閉まるやつだみたいな、もうだってもう早く閉めてくださいもね、ナーミンが顔出してたもん、そうあったから、でナーミンも顔出してたからさ、なおさらなんかさやばいみたいな、思わせなきゃみたいな、ミナミもそれでは次の曲に行きますって言わなきゃ、ミナミが言った瞬間にもうデーデーって始まったから終わった終わった終わった、マジでおもろいな本当にマジでもうどうしたらいいか分かんなくて、うん、やばい、とりあえず最初いけると思って、うん、最初いけてたからさ、すごい真ん中じゃ、だからこれを頑張って客席をなんかこういい感じに眺めてたら声援出てくるんじゃないかなと思って、だから楽しい時間って本当にあっという間ですよね、うん、でそしたらもうそろそろってワードが出てきて、ここいけるわみたいな、うん、そろそろ最後の曲の時間になってしまいましたみたいな、でその後も出てきたんだよ、うん、なんか何だったっけセリフ、もう忘れとるやん今、何だったっけ、なんとかなんだっけ、あのこうしてだ、こうして次の接続がこうしてだったの、 そ、 だ、うん、そのこうしてが出てきたの、うん、だからあこうして毎日生活していると、失敗しちゃったり辛いこともありますがなの本当はね、うん、ありますがでもできたねー、ゴム飛んできた、ありますがでもなんだけど、うん、ありますよねって言ったの、もうその瞬間に私の中で話が完結しちゃってありますよねでもありますよねでもでも何かを胸にしなきゃいけないんだみたいな、うん、でも幸せや、あ幸せかみたいな、幸せとなんだみたいな、もう幸せの話したらハッピーしか出てこなくて、幸せとハッピーを胸に、一緒なんだよ幸せもハッピーも、幸せとハッピーを胸に生きていこう、本当に鬼ポジティブシングルみたいになっちゃった、うん、本当に幸せとハッピーマジで大優勝だよマジで、なんか失笑も来てたしさ、もうなんかいやみんな笑ってた、失笑じゃない、ね、あれは笑ってた、うん、失笑とかじゃない、温かい笑いだった本当に、うん、もうだからごめんなさいってでも言ったら負けだと思ったから、もうしっかりそれでは聞いてください、夕日を見てるかだーら幸せとハッピーマジでおもろい、マジで本当にマジで、あのとかその劇場のスタッフさんにもどうしたら幸せとハッピーになるの今のいやマジでそう思いますよねって、私幸せとのとこでまなかちゃんが止まってさ、うん、やばい、え、これまなかちゃんなんて言うんだろう、え、そう、これ黙ったら、私も黙りそうだったの、うん、これ黙ったらダメだと思って、まなかちゃん黙っちゃうのかなと思って、うん、え、大丈夫、そうだって2人ここにいた、みなみもこういう隣だったよね、みなみたみがもうみたいなことでこっちゃ向いてなきゃ言わなきゃと思って、大丈夫、ハッピーマジで意味一緒やん、多分幸せとハッピー、マジでは自分がおもろくてもう勘弁してほしい、まなかちゃんって本当に面白いよね、いやだからもうちょっと本当にね、うん、もうちょっと次回はないと願いたいよね、もう絞り出したハッピーだったからね、間違いない、確かにその状況だったらハッピー出てきた奇跡だね、奇跡なんだよ、奇跡だね、だって何か二つをしない言わないと胸にしまえないから、うん、そう夢と希望を胸にするから、だからもう夢と希望のうちの幸せを出しちゃったから、うん、もうないのよ選択肢が、だからもうハッピー、だから幸せとハッピーを胸にしていこう大切です、本当に大切、はい、間違ったこと言ってない、おなかちゃんのファンの人は今日から幸せとハッピーを胸に生きてるよ、うん、あと3分例えばオンデマンド見れるとか、あそうなの、じゃあ見てくださいみんな、幸せとハッピー見るか、まなみの卒業についてはねまたお話ししますわ、とりあえずちょっとランキング発表するね、急に幸せとハッピーのランキング発表ですねはい、13位くまりんさん、12位モンブランさん、11位紳士な羊さん、10位紫犬さん、9位大山さん、8位ひろっぴさん、おひろっぴさんって何みんなじゃない、ありがたけちです、採用されてた人だね、
ランキング変わったマジでメレリーさんが変わったかな、ありがとうございます。はい、神喋りいきます。第7位黒猫モフモフさん、第6位チョコミントリスさん、5位クマリーさん、4位ゆたかさん、ありがとうございます。トップ3いきます。第3位ローエさん、ありがとうございます。パチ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 第2位バディさん、ありがとうございます。時間ない、林下口真中2866分の1獲得したのバーン、アーターさんです。アーターさん、ありがとうございます。はい、その他にもギフトを飛ばしてくださった皆さん、コメントしてくださった皆さん、見に来てくださった皆さん、ありがたくちでした。ということで、また配信するね。ありがとうございました。おやすみなさい。